バレた。あの辺にピュンって試しに投げたらあっさりと。まだ始めたばっかじゃないですか。いやいやいや、絶対釣れないですよ。釣れますよ。魚いないですよ。水もね、ないしね。見えたやつがそのまま釣れる感じだね。Rockabye baby